キャベツを100倍美味しくするソースですから。今回はですね、結構いい感じになってきたんですけど、3本目なのでね、今回はですね、春キャベツでございます。春キャベツってほら美味しいじゃないですか。なのでこのね、春キャベツを使って何でしたっけ。もう始めても大丈夫だ。はい、はい、じゃあ始めます。リュウジのバズレシピ。はい、じゃあ材料ね、これね、キャベツね、これ8分の1カットです。だから4分の1を半分にしたやつね。そしてニンニクが、まあ、こんないらない、これの半分ぐらいですね。これでステーキを作っていきます。まあこれね、いや、まあ1人分なので、足りなかったら2つ用意して、あの一気に焼いてもいいんで、そんな感じでどうですか。じゃあまずね、カットしていきます。これね、8分の1カットのキャベツはもう事前にカットしちゃったんで、これカットしちゃったんですよ。これはニンニクを剥いていくね。ニンニクを剥いていく。じゃあですね、焼いていきます。バター 10g つけていきます。よいしょ、まあ、中火ぐらい。そしたらね、もうちょっとバター溶けたかなぐらいな感じで、もうキャベツ入れていく。まあこの空いたスペースでもう一個焼くのもいいし、まあ、今回はね、1人分のおつまみなんで、これでやっちゃいます。バターをちょっと吸わせてあげるんですね。そうすると、このお野菜にすごくコクが出ますね。でね、そんなこんなでひっくり返すと、ほら、まあね、いい焼き目がつくんですよ。キャベツの焼き目がね、非常に重要なの、これ。でね、一番いいとこはね、これ皆さん、キャベツの芯、皆さん捨てる方多いでしょ。まあ、僕もね、あの千切りとかにするときはここね、やっちゃうんですけども、なんと今回ですね、芯までうまいっす。だからね、捨てるとこないんですよ、これ。ほらほら、この焦げよ。見て、これ。見て、みんな。この焦げですから。で、中火でやってるじゃないですか。で、片面にこれぐらいの焦げができたら、ちょっと弱火にしましょう。そしたら、蓋をして焼くんです、このまま。そのままですよ。焦げ目ついたらこれ、置きます。そして、もうごく弱火。そうしましたらですね、弱火で蓋をして、な3、4分、まあ、4分ちょっとかな、やりました。その姿がこちらでございます。見えるこれ。ああ、いう。で、焼けてるかなと思った方、用紙かなんかで、これ芯刺してください。スッと取れば OK です。これもスッと取ります。だから、芯ももうこれ、うまい。そしたら、お皿にね、乗せていきます。そしたらですね、ここにタレを、作っていきます。まあ、弱火のままで結構です。醤油、酒、みりん小さじ2ずつ全部入れていきます。はい、小さじ2、はい、はい、小さじ2、はい、はい、はい、小さじ2杯です。そしたらここにね、おろしにんにくもね、ちょっと入れていきますね。これでハイボール飲めると思うと、ほら、ワクワクすっぞ。ちっちゃいの半分ぐらいかな。で、砂糖、だいたいね、2つまみ、はい、2つまみ、味の素、はい、3です。で、ちょっとね、沸かします。ちょっとね、ニンニクが入ってるんで、少しね、あの、火を入れた方が美味しいので、はい、そうしたらもうね、ソース完成。ここにかけていきます。これが、もうね、キャベツを100倍美味しくするソースですから。そうしましたら、こちらでですね、もう春を食べ尽くす春キャベツ完成でございます。それではぜひ食べていきたいと思います。いただきます。あ、ちょっと氷足していいですか。じゃあ、いただきたいと思います。いただきます。あのね、これマジうまいわ。今ちょっと目覚めた、これ。ちょっとうま、これ。何、え、誰が考えたこれ。どうした。芯もいい、芯もこれすごい、芯もうまいよ。これ蒸したキャベツが
あまりにもうまい。そしてこの焦げ目がすごくね香ばしくて、もうねこれはステーキですよ皆さん。これは本当にガレスのステーキ、ぜひ皆さん試してみてください。これね、倍量を作る場合はさ、なんだ、8分の1、8分の1がいい、それとも4分の1で焼いてもいいの。あ、8分の1を2つ用意してください。で、3倍の場合はじゃあ8分の1を3つ組む。そういうこと、そういうこと。火がね、あの中心部まで通んないから、やっぱり8分の1がもうベストカットは、もうステーキは8分の1やってください。